いう風になってくると、でもレースのアベレージも考えれば、またさらにその問題性が、でも分からないですね。ヤマハ勢も結構いいアベレージを作ってますよね。だからちょっと今日はね、路面温度がちょっと下がりましたけども、状況によってはまだ油断できないですね。明日も気温もそんなに上がりそうにないですし、そうですね、今日よりは日差しのある天気予報にはなってますけれども、路面温度次第というところでちょっとチョイスをね。当然、周回を考えるとハードを選ぶとはあるんですね。